事件があったのは帯広市西22条南2丁目の家電量販店です。昨日午前11時40分ごろ、男がロボット掃除機1台を盗んで店の外に出ようとしたところ、気づいて止めようとした男性従業員に体当たりして怪我をさせ、そのまま逃げました。男性従業員は軽傷です。男は年齢が20歳くらいで金髪、黒っぽい半袖シャツとズボン姿で白系の靴を履いていました。警察は強盗致傷事件として男の行方を追っています。